藤谷レンジローです2022年夏史メモリアル、まあ、なるべく「メモリアル」と題しましたんで少しできれば20年以上古めの曲を中心にですね夏というのを夏の中で思い出してみたい曲をいろいろお話ししてきました勝手にしゃべらせてもらいましたが今日でこのシリーズ最後になります。でで最後なんでもう 一番最後はやっぱりこれだろうという曲を披露したいとまあご紹介したいと思いますサザンオールスターズの勝手にシンドバットを取り上げたいと思いますもうこれが最後です夏というかやっぱり一つの季節の終わりというのはサザンだと思うんですが今回この夏メモリアルで一番頻繁に取り上げたのはこのサザンオールスターズと我が敬愛する杉正道氏なんですがこの勝手にシンドバットは 言うままでもありません1978年6月サザンのデビュー曲ですね、えー、C, C 曲桑田佳祐さんで、えー、編曲それから還元の編曲としてはホーンスペクトラムってあのスペクトラムですね新田一郎さんとかが所属したもうこれ事務所の関係だと思うんですがアミューズっていうあの、えー、まあ今すごい大きな事務所になりましたけど、えー、その まあ、関係か新田一郎さんたちも噛んでるようですがえ、まあ、曲に関してはもう余計な説明必要ないと思うんですが、何とも言えないあの、高速サンバ。日本語としてはこんなことができたんだろうかくらいの勢いのサンバの中で、えこの高速サンバの中で、え一つの思い出が、こう、 私がずっっと言ってます日本の曲らしい日本の歌謡曲らしいいろいろ揺らいでいく人の情みたいなものが歌われていて、えー、それが歯切れのいいまあ、サウンドと何を言ってるかよく分からん、えー、リリック言葉の中で繰り広げられていくと。もう全く 全く違う、それまでと全く違う音楽をやる人たちがここに出てきたというのが今だと思いますけど、当時はやっぱりコミックバンドだと思われたんだろうなというのは、勝手にシンドバットは当然ジュリーの、この前にヒットしたジュリーさんの勝手に仕上がれだろうし、シンドバットはもちろんピンクレディの渚さのシンドバットだったろうし、そういうのを組み合わせて胸騒ぎの腰つきというわけのわからんフレーズで終わる。 だから今何時のあの掛け合い、ねえー、あいうところから考えて学生上がりのひょうきんなコミックバンドと思われたことは確かなんだろうなと思いますがすごいのはそういうイメージがもう全然今違うとてつもないビッグバンドビッグな価値観を持つバンドになりましたけどそれで聴いてもやっぱりこうサザンっていいなと思われるそういう曲世界が作られていること。 えー、これが夏のイメージなのは、まあ、今のここ10年20年のファンの人たちはあんまり分からないかもしれませんけど、まあ、20年の人たちは分かるのかな。えっと、私が小学生中学生くらいの時のサザンのアルバムっていうのは基本的に6月とかに発売されててでシングル曲というよりもアルバムを聴いてる人たちからしてみると夏だそうだサザンのアルバムが出るでそういう時代だった頃が長いんですね。 確か、鎌倉っていう2枚組のアルバムあたりからちょっとずれてきて、決して夏っていう感じではなかったんだけども、桑田さんの出身地の茅ヶ崎ということも絡んで、どうしても夏、湘南、サザンっていうイメージがずっと続いてきたわけですけど、よくよく考えればそうとも言えない、その冬もあれば秋もあればという曲がいっぱい出てくるわけで、そういう意味ではこうサザンオールスターズっていうのはこう焦点が絞りきれない、いろんな 多様な意味合いを持つ大きなバンドとしてずっと我々を楽しませてくれてきたなと。そういうバンドだなと改めてこの勝手にシンドマットを振り返っても思うわけです。えー、今回、ナツシメモリアル、えー、35曲取り上げましたが、その中ではもうほとんど、えー、まあ、 私が喋ってるだけでアーティストの映像や音源は一切使ってないものですから、まあ、なかなか多くの方に見ていただけなかったという面もありますけど私としてはそういう人を取り上げてこそこのネットその YouTube だと思っているのでそれに関しては満足しています、えー。今回夏でこういう企画をしましたがこれ以降はまたちょっと別の企画を一旦やって。 で9月からはあの前と同じように曜日ごとに大体、えー、レギュラーを決めていくただし、えー、毎,毎週同じメンバーっていうと私の目標にしてたなかなか振り返られない人たちに関してお話をしていくそういう動画であるべきだとコラム動画としての性格というのはそういうなかなか振り返られないところに行きたいという気持ちが強いので。 まあ一週間のうち何回かこうイレギュラーな別の方を取り上げながらっていうスタイルが9月のそうですね半ばくらいから戻ってくるかと思いますが次の企画はまた考えておりますのでえ8月末から9月の頭はそのあたりでお楽しみいただければと思いますナッシーメモリアル35曲取り上げましたあまあいろんな方のいろんな思い出がコメント等で寄せられればと思っておりますそれでは失礼します。